日本テレビ系新土曜ドラマ真空光線挙、毎週土曜朝10時で主演を務める嵐の櫻井翔が25日42歳の誕生日を迎えた。撮影現場ではサプライズで誕生日の祝福が行われた。誕生日のお祝いが行われたのは主人公武蔵三郎、櫻井らが交渉を行う現場指揮本部のセット内。この日最初のシーンの打ち合わせが終わると、突如指揮本部内の照明が七色に発光し、白石清、滝内久美、文ピー、春と飛行機ら共演者とスタッフから拍手が送られた。昨年放送の大病院選挙に続き、今年もドラマスタッフ共演者に囲まれてのバースデーとなった。